はい、今回は、朝顔の誘引ということで、うちのサンルームから物置までの約4メーターちょいのところを、電線というか誘引線を張っております。そこに伸びてきた朝顔の先端を誘引する作業、これを黙々とこなしていきます。あまり力を入れますと折れてしまいますので、優しく神経を使って、大事な目を損なわないように誘引作業を繰り返したいと思います。なかなか大変な作業で、これが一番大切なんですけどね、神経を使い大事に誘引をしていこうと思っております。はい、こちらの方の2本も結構伸びてますね。こちらの方はあまり幹が太くない方の種類なので、あまりそんなに伸びるはしないんですが、まあ結構蒸し暑いせいもありまして結構伸びております。折れやすいんで、これも細心の注意を払って誘引していこうと思います。手前の方にもですね、細いのが伸びてきております。はい、前回この近辺も誘引して止めておいたんですが、そのものを外して今伸びてきたやつを一緒に止めたいと思います。はい、結構日にちが経つにつれて後ろから追いかけてきますんで、負けないように誘引作業をやっていきたいと思います。全部で12、3本ありますんでね、はい、大切に頑張っていきたいと思っております。こちらの方も伸びてましたね。こちらの方も結構伸びております。はい、自分で巻いたりしてますが、やっぱり水平方向にはなかなか巻きつかないようなんで、こうしてあげないと伸びていかないということになります。まあ毎日できるかといえばそうでない日もありますね。雨降ったりとかなんかするとできないんで、そういう時は結構辛いですね。長くなってますから、はい、下手するとポキッとこう折ってしまいます。なるべく柔らかいうちにこう巻きつきたいと思ってますんでね、少々の雨であれば我慢して巻きつけております。誘引しております。はい、綺麗にこう伸びてもらう、それが一番ですので頑張っております。はい、今のところは朝顔同士の先端が2本自分たちでくるくるっとこう縄のようになってしまいましたんで、ほどいてからまた巻き付け直しております。はい、いずれにしても折れないようにですね、折れないように頑張っていきたいと思います。はい、こちらの方は左側の方で成長のいい方の方ですね。まあ、どんどん伸びてきます。本当に本数が多くなりましたね。結構大変です。はい、気をつけながらここも細心の注意を払って誘引作業したいと思います。慎重に行っております。やっぱり年に何本か折ってしまいますけどね、はい、良くないことなんですが、気をつけてはいますけどね、折ってしまうということもありますので、本当に細心の注意を払い丁寧に作業したいと思います。はい、なかなか時間かかりますけどね、これは楽しみながら丁寧にやっていこうと思います。
何分器用じゃないもんで、まあ見ての通り手がごついんでね、あまり細心の注意を払ってるかどうかにはちょっと程遠いような作業をしておりますが、精一杯これでも細心の注意を払っております。はい、結構年食ってますんでね、あまり細かい作業は得意じゃなくなりますんで、なんと言いますか、めんどくさいということで片付ければそれで終わりなんですけどね。まあそういう気持ちもないわけではないんですが、綺麗に朝顔を花つけてほしいんでね、頑張っております。はい、この後ですね、間まだ線張ってない場所があるんで、この後に線を張っていこうかなと思います。はい、左手の方の支柱の十文字近辺にもね1本追加しようかなと思っております。下から元気のいい、朝顔の先端が伸びてきてますんでね、それを誘引したいと思いますんで、そんなこともこれから終わり次第やろうかなと思っております。はい、ここは脇芽ですね、脇芽が出てます。これも左手の方に伸ばしてそちらの方に誘引していこうかと思います。はい、ここにもありますね、ここにも出ております。これも左手の方に巻きつけたいと思います。はい、出たばっかりで結構がっちりした幹のいい感じの脇芽ですね。はい、この辺を伸ばしていきたいと思います。あ、まだありますね。はい、下から伸びてきてるのがまだあります。元気ですね。はい、これを上まで伸ばして誘引線に誘引していこうと思います。はい、ここにも1本ありましたね。はい、結構な本数になりますんで、綺麗になると思います。作業は大変ですけどね。ここに終わりました。はい、こんなわけで分け目がどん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 出てきております。8月の上旬あたりを過ぎてきますとどんどん出てきますね。いつもものすごい量で出てきます。はい、それを全部誘引してきまして、誘引線に巻きつけていくというような作業になります。はい、ここにもこう横に長く伸ばしておりますけどね。はい、こいつらは目的がありまして、右側の方が育ちが悪いんでね、そちらの方に伸ばしていこうかと思っております。はい、今日は8月9日です。今日も誘引作業、はい、結構伸びておりますが頑張ってやっていきたいと思います。まあ、一晩に結構伸びますね。こんなに伸びてきますんで、すごいです。はい。右手に持った方はすごく幹が太いんでね、育ちも早いです。結構ぐんぐん伸びてきますんでね、さっき多分今やってるやつを追い越していくんじゃないかと思いますけどね。はい、これは葉っぱが3つに分かれてるタイプで、花の大きいタイプですね。そういう朝顔の先端になっております。はい、今日も天気が曇りで、ジメジメしておりますけど、はい、70代のおっさん頑張ってやっていきたいと思います。はい、ここの部分は終わりました。はい、今矢印が出てますけどね、この近辺が非常に苗が弱ってしまいまして育ちが悪いんでね、こちらの方に誘引していて、そっちを立ち上げようかと思って今、誘引作業をしております。左手の方の元気な葉っぱがこう3つに分かれた元気ないいやつらを、3本4本向けております。あと右手の方にもちょっと生えてるの見えると思うんですが、そちらからも4本5本こちらの方に向けておりますんでね、
それをこの薄くというか入ってないところを誘引させて、なんとか、穴を塞ごうかというふうに考えております。これ初めてやる作業ですね。こういうのは今までこういう失敗はなかったんですけど、今回はなぜか、何が原因か、まあよく考えてみればわかると思うんですけどね、はい、失敗ではないんですが、ちょっと何かよろしくないことが起こったのかなと思っております。私が思うには多分一度肥料をしたんですけどね、その肥料のちょっと濃かったとこがあったんで、多分そこかなと思って、肥料焼けか何かしたのかなと思って自分では考えております、はい、いつもは育ちは もちろん良くないんですけど、今時期は右手のような感じで伸びてますんでね、ここの間だけぽっかりと穴開いてしまいましたんで、なんとかここを塞ごうと思ってじいさん頑張っております。はい、最終的にはねどうなるか、お楽しみにというわけで、なんとかなんとか朝顔にも頑張ってどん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 脇芽を伸ばしてもらってですね、この空いてる空間を埋めていこうと考えております。8月半ば末頃にはどうなるかね、埋めらさるんじゃないかとは思っております。はい、これから誘引線を張っていこうと思いますね。サンルームの支柱から物置の上、屋根の上の脚立までですね、およそ4メーターちょいあるんですが、そこを何本か誘引線を張ろうかと思って今やっております。はい、この白い線は私電気工事士なんで、今もやってるんですけど、そこで使う警報線なんですね。細い警報線なんですが、これが非常にいいなと思って、使っております。柔らかいですし、被覆はかぶっておりますんでね、で扱いやすいんです。なのでこれを使って私は誘引線を飛ばしております、はい、そういう作業をこれから、代表で1本ぐらいだと思うんですけど伸ばしてみたいと思いますんでね、はい、参考になるかどうか、はい、この辺に巻きつけますね、はい、で今もう太いの上がってきてますけど、それを伸ばしていきます。あと先ほど見ていただきました、あの下から伸びてきてるやつですね、3本4本あれもこの辺まで持ってきて、ここを誘引線に絡ませて伸ばしていこうかなというふうに思っております。はい、これ柔くて非常にいいですね。この線はくるくるっとこうひねっただけでもうほどけませんので、非常にいいです。はい、こうして伸ばして1本割りを入れようかというか、一番右端にねつけたんで、右端にのっけようかなと思いますんでね、今出たように2本をちょっと左側に 7,8 センチぐらいこうずらそうかなと思って今作業しております。はい、柔らかいんでね、巻き付けも簡単ですし、バラすのも簡単ですし、非常にこれはいいなと思って重宝しております。キャダツなんでねみっともないというか、あまり見せたくはないんですが、まあ これしか止める方法がなかったんでね、これでやっております。また最後にもう一度、この誘引線をちょっと、張り具合を調整したいと思いますね。乗っかってきますと、どうしても乗っかる量で線のたるみが変わってきますんでね、少しは張り直してカバーしようかというふうに思っています。昨年もそうしましたったんでね、昨年のやつもアップしてましたんで、2021年の朝顔のグリーンカーテンということでアップしておりますんでね、はい、そちらの方も参考にしていただければと思います。はい、先ほど巻きつけたケーブルですね、上げてきました。これをこの位置に止めます。
巻きつきますね。ちょっと長かったんですが、まあ長いに越したことはないんで、2回ほど巻きつけてぐるぐるとひねろうかなと思っております。はい、ここでこう 4,5 回巻きつければもう外れませんのでね、非常に簡単です。はい、 OK です。はい、誘引線を張り終えました。前景がこちらですね。2階から見た感じがこんな感じに見えます。以上で今日は終わりです。